ポポルブーフ第33章去っていった神官たち。神官たちには息子たちがいました。カウェック族の祖父であり父であるバラムキツェには長男のクオカイブ、次男のクオカウィブ、二敗部族の始祖であるバラムアカブには長男のクオアクル、次男のクオアクテック、マフクタフにはクオアハウという息子がいました。イキバラムには子供がいませんでした。バラムキツェ、バラムアカブ、マフクタフとイキバラムは真の神官でした。ハカウィツの町で神官たちは自分たちの終末が近いことを感じていました。病気になったのでもなく、痛みや苦しみもなく、ただ自分たちの使命が終わったことに気づいたのです。神官たちは妻や息子たちの前でカムクという別れの歌を歌いました。息子たちよ、これから私たちは去ってゆく。あの空が示すように私たちの鹿の神の地位が確立された今、私たちの使命は終わり、私たちは帰ってゆく。私たちを忘れないでおくれ。思い出しておくれ。そしてお前たちはお前たちの家、お前たちの祖国を見に行くのだ。バラムキツェは言いました。これはお前たちの力だ。お前たちに私の指示と助言を託した。そしてバラムキツェは包まれた栄光を意味するビスムカカルを与えました。ビスムカカルはしっかり包んであり、つなぎ目もわからなく開くことができなかったため、その中身を見ることはできませんでした。そして4人の神官たちはハカウィツ山の頂の彼方へと去っていってしまいました。これが海の彼方の太陽が出るところからやってきた最初の神官たち、クギシたちの最後の様子でした。神官の息子たちは与えられたビスムカカルを大切にしました。それは父たちの思い出の品であったので、その前で供え物を抱いてあがめました。